どうもゴピーです。さあ今回はステルスペガサスブラックバードを使っていきたいと思います。もうめちゃくちゃかっこよくない？名前もかっこいいしイラストもかっこいいっていう。ただ名前は結構なんかあれですよね、ちょっと矛盾してるよね。ブラックバード、鳥なんか馬なんかどっちなんやっていう話ですよね。なんかイラストもさ、すごいかっこいいんだけど、なんかどこかなんか無理やり感があるのは俺だけかな。そういう風に感じるのは俺だけ。まあでも確かにペガサスだからね、まあこれで合ってんのかもしんないけど、やっぱさ元のさブラックバード見ちゃうとなんか違和感感じるのよね。かっこいいんだけどね普通に。さあというわけでまあその辺は置いといて、でこの人の性能なんですけども、やっぱ一番の注目すべきポイントはやっぱこれじゃないですか。はい、新覚醒浮遊をね持っております。そして 10C2 つに無効貫通、まあそれなりに火力覚醒持ってるんで、まあ超重力ダンジョン相手にねかなり火力が出るんじゃないでしょうか。そしてこの人ね、あとリーダースキルがね76マスなんですよ。そう、76の母体として使えるっていうね。まあブラックバードね、やっぱ最近結構76リダチェンすることね多いと思うんで、まあこれかなり優秀でしょう。でスキルもねこれ面白いんですよね。あの進化スキル、進化前が20ターンです。はい、2ターンヘイスと、闇回復陣の進化、そして進化後が2ターンで1ターン最大 HP 1.3 倍6回以上闇ドロップを強化というわけでね。はい、進化前も強いし、で進化後ね最大 HP 1.3 倍なんで、まあこれはね敵の大ダメ受けとかに使えるんでね、すごい優秀だと思います。はい、というわけで今回はこちらですね、76リラチェンメルゼナブラックバード。そう、今回強くなったのはもうこいつだけじゃないよ。まあこいつは新しい進化だけどね、あのねこの元のブラックバードも強くなったんですよ。まあこの人ねどう強くなったかというと、まずねこの第2形態、こいつが70% 軽減にね軽減率上がりました。そして最終形態、闇タコが減って 10C 増えました。そしてスキルのね確か倍率が上がってたはずです。はい、でリーダースキルね、なんと 70% 軽減から激減になりました。いやこれめちゃくちゃいい強化だよね。やっと来たね、やっと軽減率上がった。もう本当に嬉しいですこれは。というわけで、まあ、今回ねメルゼナと合わせるんですけど、激減なんで耐久力かなり上がったと思います。というわけで今回はバンジュですね。バンジュいきましょう。さあいきます。まあ、バンジュもねやっぱもともとねちょっとブラックバードメルゼナだとね、まあ、耐久面がねあまりちょっとね心配だった要素ではあったんだけどね。まああとは火力、このブラックバードもね 10C3 個になったしね、かなりね強くなったと思う。さあここまず変身させて、まずこっちからヘイストかけようか。はい、でリダチェンする。でパイモン使う。で、アリナ使うと、ブラックバードが溜まるはずなんで、これも変身させると。OK ですね。いや、いいね。この初手変身できるのやっぱいいね。さあ、そしたら、まあ、一旦ここは適当に組んでいきまして、まあ、気になるね、こいつの攻撃力だけど、どうなんですかね。あのさ、覚醒の倍率で見たら、まあ、ブラックバードより、1個だけ 10C 少ないんだけど、その代わり浮遊でブラックバード20倍出るわけよね。まあその差分を取ると、ブラックバード本家ブラックバードの、4倍火力が出ると。で 10C3 無効だからね実質、あ違うわ、そういうことか。だからさ、これ火力的には多分メルゼラがねこの自己中炎波4倍あるんで、まあその時と同じぐらいの火力が出るっていう、まあそういうイメージでいいんじゃないですか。そう、ブラックバードの4倍火力出るっていう、あの変身の方な。まあそういうイメージを持っていただけたらいいんじゃないかなと思います。でとりあえずちょっとねここまずちょっとねここパイモン、まあ、パイモンもだし、あとこのブラックバードの連の武器貯めたいんで、ちょっとここは適当に耐久しようと思ったらなんか突破しちゃった。ちょっと待ってくれ、なぜ突破した今。待て、ちょっとこれ待たんといけないんだって。ちょ、スキルダメしたい。スキルダメさせてくれ。頼むから。一旦な。OK、レンがあと3ターン。まあ、こんだけ耐久できたら OK でしょ。うん。そしたらもうこれ、パイモンじゃなくて、ブラックバード使って、ここ突破します。さあ、火力どうですか？火力ちゃんと出るかな？まあ、出てもらうにはね、困るんですけど。大丈夫か？本当に。まあ、でも、バンジュはね、もともと強化前のブラックバードでもね、全然、あのクリアできてたんで、まあ多分さすがにねもうよりクリアしやすくなったんじゃないですかこれで。さあ落ち込んきました。うわーでも乾燥してるわ。いや強い、いいよ、いい火力だよ。もうめちゃくちゃいい感じじゃん。
こいつが確か盤面縮めてくるはずなんで、オッケー、じゃあメルゼナ使って、さあ、レンがあと2ターンなんで、これ貯めて、で、こいつのスキル使って、ここ突破します。まあ、とりあえず一旦削ろっか。まあ、ただ、ちょっと待てよ。ここさん、そうだよね。もう一旦耐久しないといけないから。あ、オッケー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 。うん、オッケーオッケーオッケー。じゃあ、ブラックバード使って、そうだからね、多分メルゼナと同じぐらいの火力が出ると思うんだよね。今メルゼナ4倍ね、あの炎波かかってるんですけど、それと多分同じぐらい出るんじゃない。まあそれがデフォで出せるっていうのが、まあこの究極ブラックバードの強みっていうところですか。俺の計算が間違ってなければ多分そうなるはずです。はい、さあこれで、ああそうだね、まあメルゼナの方がちょっと火力高いか。まあこれは元の攻撃力の差でしょうね。じゃあここでこれ使ってこいつ倒します。でちなみに確かこの次属性吸収あるから、アリナってこのタイミングで使っていいのかな。あれこれさ、死ぬ時に喋る時ってこの予約スキルのターン数ってどうなるんだ。えこれどうなるんだろう。ちょっと待って、それ気になるから一応試していい。ちょっとこれアリナ使うわ。これ一旦後に属性吸収無効打てんだろうね。これさ、どうなる？マイクロムーブでこの予約スキルってどうなるんだ？なんか普通に気になるわ。もう俺この予約スキルマジで嫌いなんだけどさ、まあちょっとね、今回ばかりはちょっとアリナのね、属性吸収も必要なんで、パイモンがあと4でしょ？これどうなるんだ？まあとりあえずこいつさ、いや火力すげえ！めちゃくちゃ強いぞこいつら。あ！え、ってことはこれまさか属性吸収消える？なんかこれ消えそうじゃないこれ。おい、お前、それはさ、それはひどくないか。まあでも、パズドラの使用上そうなるからな、そりゃしゃあないか。マジか、予約スキル消されるんだ、これ。なんか知りたくない事実知っちゃったね、これ。マジかよ。ああ、もともと俺嫌いだったのに、またより一層嫌いになったわ、この予約スキル。マジかよ、消されんのか。まあ、しゃあないわ。もうこれパイも貯めるしかないね。さあ、皆さんお待たせいたしました。貯まりましたよ。いや、盤面終わっとる。やべ。まあ、メルセナ使おうか。これパイモン使って、で、からのブラックバード使って、でね、この次、めちゃくちゃでっかい先生が飛んでくるのね。それを耐えるためには、このね、ブラックバードのスキル、これが役立つわけよ。これで最大 HP 上げることによって、ね、このパーティー、183万ぐらいまで耐えれます。そう。だからね、ボスのね、半分の攻撃もね、もうこのスキル1枚で耐えれんの。これ良くない？マジで。そう、そういうね、そういうことができるんですよ、このブラックバードさん。このペガサス。このペガサスマジで強いでしょ。いや、そしてこの火力な。マジで強え。オッケーオッケーオッケー。で、こいつが、ダメージ吸収だから、パイモンのね、この残り一旦続いてる、吸収無効で、倒していくと。これマジ良くない？このスキル。ね、こうやって使うんでしょ、このスキル。そういうことだよね。いやー、でもなんか本当にね、いい火力出してるよな、マジで。これでね、普通に副属性33億だからね。マジ強いでしょ、これ。さあ、6回は？アシスト向こうか。まあちょっとここは、まあここま、ま、待とか。うん、普通に待つわ。さあ、アシスト向こう切れました。怒っちゃった。こいつ何やってくんの？あー、減少か。まあ、でもさすがに、大丈夫だよね。まあ、ここはさ、やっぱもうペガサスの火力で押そうぜ。もうこいつブラックバルじゃねえよ。お前ただのペガサスだよ。うん、そうだね。もう俺こいつのことブラックバードって呼ばないわ。もうペガサスって呼ぶわ。今度から。
さあペガサスやってくれよ。ここはここお前の火力が必要だ。オッケー、ナイス。いやいい火力だ、いいね。まあもう超重力でさ、当たり前のようにカンストをね、できるだけの火力出せるんだったらもう全く問題ないでしょう。さあここはねブラックバール使って、ちょっとねこいつら結構地味にねめんどくさいんだよね。これどうしよっかな。まあとりあえずね右一体残しするとね、怒ってからの確か虚無でしょ。で虚無できん場合さ、もう10倍攻撃力10倍上がった状態で無言パンチされるから、まあやっぱまずはさ右から削ろうぜ。そうこいつらね地味に硬いんだよね。だから一旦まず右殴って、オッケーオッケーオッケー、うん、それでいいそれでいい。暗闇からの、ああ回復花火か。まあ回復花火うざいけど、うわーこれメルセナ使う？まあメルセナこの後使うけど、スキルため直しできればいいわけだから、うわーどうしよう。いやもうちょっとこう普通に拾うわ。一旦普通に拾って、オッケーオッケーオッケー、うんそれでいいそれでいい。でからの、こっから倒しに行くと。ちょメルセナ残しとこ。うわ6うぜえな。あ6うざいけど、これで解除できるわけですよ皆さん。そしてついでに泥強な。うわこの6解除もねいい仕事してるよなマジで。すごいね、なんかもう本当にさブラックバードのサポートができるよねこいつ、こいつのスキル。さあちょっと中途半端なパズルになってしまいましたが、これでオッケー、しっかりとね倒していきましたんで、8回ですか。はい、うわージャッカマンだ、やべジャッカマンはまずい。いやジャッカマンまずくねそれ。ちょっと待ってよ、ここアリーナ使って、いやこいつまずいな、ちょこいつやばいな。ちょっとさお前引くんだったらちょっと次の回頼むから芝居引いてよ、頼むから。ちょっとそこで挑戦引いたら結構絶望的な状況になるんで、ちょっとマジ頼むぞ。うわーこいつきついな普通に。まあ多分こいつはね普通にワンパンできるんですよね。いやーその若干目覚めマジやべえな。9回わあよかった、オッケー。もうお前の存在がな世界を救ってくれるからね。いやマジで助かったわ。オッケーオッケー。まあここは適当に十字かけて、まあ突破でいいかな。オッケーオッケー。じゃあブラックバード使って、まあついでにねこれ泥強かけれるからね。いや強こいつ。なんかすごいさ、なんかこのダンジョンに刺さってない、このペガサス、ペガサスのスキルさこのダンジョンにめちゃくちゃ刺さってる気がするんだけど、めっちゃ良くないこれ。いいぞ、オッケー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 。まあここもね普通にこのブラックバーの火力で、そうだって今さこいつのさ攻防魚に結構引っかかってたけどさ、多分これ唯一ねペガサスだけ火力通ってたよね今の。いやこいつ強えぞマジで本当に。超重力ダンジョン、今後ブラックバルで超重力行く時もこれ必須パーツじゃないマジで。なんかそのレベルでさ強くない、こいつの活躍がすごいぞさっきから。いやもうだってずっとカウントしてるもん、やばくないこれ。10回はボルスーンが来ました。こいつはあれだよね、盤面縮めてくるやつよね。 OK、 じゃあここメルゼナ使って、はい、で盤面を戻す、でブラックバード使う、色あるね、でこいつ使うことによって次の回の先制対策ですよ。そうこの次ねまたでっかい先制来るからね。やべえめっちゃ刺さってないこのダンジョンに。いや強いぞこいつ、うん、マジで強いぞこれ。さあここもねまあさすがにワンパンでしょう。オッケー。
さあ誰でもかかってきなさいよ。このパーティー今11万あるぞ HP。 はい、孫権来ました。こいつは攻撃現象だね。まあこいつ硬そうだけど、どう、このパーティーだったらワンチャン倒せないかな。 OK、 現象上書き。だってさ、メルゼラのね、自己中炎波も続いてるぜ。ちょっとここワンパンしたいな。ワンパンできたらかっこいいぞ。さあただちょっと俺のパズルが、あーやばいね。あ、じゃあせめて闇。 OKOKOK。 まあちょっと俺のパズル荒ぶってるけど、いやーこれワンパンできるかな。いけ、頼むぞ、やってくれ。よし、いけ、よし、やーいったか。あぶね、今めちゃくちゃ危なかった、マジで。くそ危なくなかった今。普通に今死んだと思ったわ。あぶねえマジで。属性吸収は大丈夫か。まあここはもう普通に倒そうかな。いや今マジで危なかったね。ちょっと待てよ、操作短縮か、やべえなこれ。操作短縮普通にうぜえな。てかこのパーティーさ、なんか HP じゃねえ、操作時間少なくね。なんでブラックバル2個持ってるよね。こいつ1個で、あ、後のキャラが持ってないのか。一応ミヤーダの武器もあると。何秒これ。1、2、3、4、5、6、11秒でやってたのか。うわ、7、6、11秒パズルはきついわ。さあ現象来ました。ここはね、もうこう普通にパイモン使って倒します。 OK、 いいぞ。いやでもマジでさ、サクッとしてない？サクッと進んでるよね。さあ風神ちゃんももうこれ突破でしょ、さすがに。いや強え。まあてかもうこいつらだけじゃねえ、なんかアリナとかも完走してたね今。めっちゃいいじゃんこの編成。さあちょっと無効分色が多分ないかな、これは。これなさそうだね。え、あるか。いや、ないわ。うん、ギリないわ。じゃあ、まあ、ここは普通に待とう。まあ、操作短縮も続いてるし、まあ、一旦ここやり過ごそう、適当に。さあ、盤面いい感じよ。OK、OK、OK、OK。さあ、現象が、はい、パイモンに来た。まあ、ここさ、もうメルゼナとさ、ブラックバーム軽くで押せんじゃね。押せるよね、多分。もうそのまま行こうぜ。なんか悔しいけど、さあ回復のおちんぽ消し決めて、さあ無効貫通ですよ。これで無効貫通組んでやると、オッケー。いや、いい削り、いい削り。はいはいはい、まあさすがに大丈夫ですわ。さあただね、ちょっと待ってよ。あーでもそっか、まあこれ一応ね、ブラックバードじゃないわ、ペガサス。いやまあブラックバード、まあやっぱ俺ペガサス、うん、俺の中でこいつはペガサスだ。これ、レンでもボスの攻撃耐えれるけど、まあ、やっぱさ、俺はね、ちょっとこいつのスキルで、ボスの半分の攻撃耐えるところみんなに見せたいな。まあ、だから、ここはさ、もう普通に。うわー、でもさ、ちょっとこのパーティーの火力がわかんない。これどれくらい削るんだろう。ちょっと待ってよ。さすがにさ、ここでいきなり半分いったりしないよね。あるかなそれ、ワンちゃん。なんかありそうで怖くない？これ、しょっぱなさ、行ったらやばいかね。なんか怖い。いや、待てよ。でも、こいつね、一応2ターンでこいつのスキル溜まるから、一旦まず、ここで、ちょっとさ、やってみようか。で、こいつも使って、なんか、ちょっとさ、ワンチャンやりかねないよね、このパーティー。ちょっと怖いぞ。ちょっと怖いから。うわ、でもやって。ちょっと待って、盤面むずい。こういう時は。いや、めっちゃむずい。いやー、なんか、うんこみたいなパズルだけど、OK、OK、OK。これさ、どれぐらい消せるんだろう。ちょっと見てみよう。火力。はい、落ち込んきました。1セット来たよ。いやー、半分いった。やべえ、このパーティーの火力。これやばくないこれ。ねえ。これやばくない？おい、200万削ったぞ。そして耐えていくと。いや、もう完璧じゃん、これ。
完璧とちゃうか。おい、いやマジクソ強いんだけど、ほんまにやべえやべえやべえ。まあいいわ、とりあえずそうだね、まあこっから適当にやっていこうぜ。え、ちょ、このパーティーやばす、やばすぎる、うちとしや。まあオッケー、もうちょっとこっから先は適当にこの暗闇目覚め解除しながら、耐久して、まあ最後ドカンと一発決めてな、倒そうぜ。オッケーオッケー、ここで行こう、ここで行こう。あ、変なことしないでね、変なことすんなよ。うわー、まあロックは大丈夫、ロックは大丈夫。うわ、このロック解除マジで強い。まあちょっとドロキョ若干無駄になったけど OK です。はい、さあ、ちゅうわけでもう最後ね、無効感パズル決めて倒そう。え、なんかめっちゃ強くなかった？え、めちゃくちゃ良くなかったこいつの活躍ねえ。あのさ、だってさ、ドロキョロック解除 HP1.3 倍全部さ、今回役立ってたよね。そして76のね、母体としても、いや、これ強いわ、マジで。これちょっとさ、本当にね、ブラックバード使いの皆さん、お待たせいたしましたって感じじゃない。もうなんかもう普通にさ、あっさり一発で勝てちゃったね、マジで。いや、マジで強かったわ。まあ、火力出せるのももちろんだしね。まあ、欲を言えばね、やっぱ副属性のカンストまでは行ってなかったから、まあ、欲を言えば10死。まあ、それはさすがやりすぎか。まあ、せめてね、スキブ増やしてもいいなとは思ったけど、まあ、でも、いや、まあ、いや、うん、いや、OK、うん、OK、OK ってことにしよう。いや、とにかくめっちゃ良かったわ、このペガサス。このペガサスマジ強いから、みんな使ってみてください。はい、以上です。さよなら。